は乗り出してる。チュッチュ背高いな。背まあ高い。背が高いというかなんというか。なんか違和感がすごいな。立ってると細長い。巨人に向かっていく。うわ、後ろにいた。あっちゃん。かわいい。あっちゃんかわいいね。熊がどいたら見えた。あいつも遊びたいと思うよ。いや、気になるね。おいで。カメラ目線で飲む。ちむ。次ね。私別にどうでもいい。かわいいね。かわいいね。強制してる。すごい。かわいい。目見開いてる。早い。鼻とここほっぺた汚れてる。鼻の下。これなんて言うんやったっけ、このひげのとこ。ミースパーカットやったっけ。カットだっけ。ミースパーカット。マズルは違う。なんかあれ画面通すとかっこいいのにさ、直接見るとなんかあんまかっこよくないな。ディスられてるよ。もう写真写りよ。どれやばいよ、これ背景のミケッチが。私のここ足汚い。映ってなくて、あ、そうもう全部ミケッチが全部持ってってる。もういらない。飲む？いらない？いらないか。はい、おやつタイム終わり。後ろ姿が可愛いし。手作りになってんのかな。チムにもしてあげて。チムはなんかスリスリしてる。もう眠そう。迷惑そう。ごめん起きちゃった。すごい可愛かったね。寝そうな顔が。また寝るやろ。めっちゃ我慢してる。ため息ついてる。めっちゃ我慢してるよ。おやすみ。寝た。